皆さんこんにちは。今日は2020年9月29日買い物のレポートをしたいと思います。今日もまた、マックスバリューに行ってきました。マックスバリューばっかりの情報で申し訳ありませんが、同じ店の、品物の状況を把握するっていうのも、結構勉強になるかなと思いました。で、今日前回稲葉のカレーがマックスバリューになかったって言ったんですけど、よく見たら、2列、3列だけあって、前からあったのかそれとも入ってきたのかちょっと謎なんですけど、こちらの深煮込みカレー常温でも美味しい中辛っていうのが買えました。全部買っちゃうのちょっと気が引けるので、たくさん買ったんですけど、ちょっとちょろ残しで買ってきました。あとスパイシーカレー辛口、これなんかちょっと辛そうだったので、1個だけ買いました。辛さレベルが、前回買ったものは唐辛子のなんか個数が 色で表されてたんですけど、今回買ったものが辛さレベルがこう書いてなくて、ね、稲葉のカレーでも種類がいろいろあるんでしょうか、よくわかんないんですけど、まあ、ちょっと稲葉のカレーが、欲しかったので見たら買ってしまいました。また見たら買うと思います。前回キャンドゥで買って、110円、108円かな、100均だったんですけど、今回は100円ではちょっと買えなくって、マックスバリューさんで、ちょっと今急いで撮ってます。あ、1個が128円の商品になりますね。はい、あと今日、買ったものは、こちらのパスタのソースとか、あと牛丼ですね。これは、賞味期限が22年3月だったので、ちょっと長いからいいかなと思って買いました。前回の動画で、強力粉を買いに行って強力粉が1個もなかったっていうあの動画を撮ったんですけど、強力粉を買えました。でもね、やっぱり普段利用してるお店の強力粉の方が安くて、なんか、ね、高いと買いたくないなと思ったんですけど、10月に入ったらね、もっと値上がりしたりとか、もう最悪買えないっていう状況も考えられるので、まあ、そんなね、何十円高いとかって言ってられないかなと思って、強力粉を買いました。で、ドライイーストですね。パンを作るときに、イーストを使うと思うんですけど、今日はね、あったので、買えました。50g 入りですね。で、普段はあまり、パンを作ることはよっぽどないんですけど、お安い食パンを買って、毎朝食べてるんですけど、ホームベーカリーは一応持ってて、気分が上がった時とかに、作ることもあるので、作るパンがいざ手に入らないとか、お店に行きづらい状況になった時に、使いたいと思います。で、その時は、小麦粉はね、家に大量にストックがあるんですけど、強力粉が少ないので、割合強力粉多めでパンを作って、まあね、もともとホームベーカリーでパン作るぐらいだからこだわりがあまりないので、ちょっとね、本来作る割合よりかは、薄力粉多め強力粉少なめの割合で、いざとなったら作りたいと思っております。とこちらですね、前回紹介したものと一緒のものかな。賞味期限が、前買ったものよりちょっと短いですね。22年5月買いました。あとは、ピクルス。家族はあんまり多分好きじゃないと思うんですけど、まあ、一応野菜の一種かなということで買いました。あと、まだ動画にしてないんですけど、これからちょっと、これの動画も作りたいと思うんですが、普段ヘビロテしてる、パスタソースになります。これなくなったら私、ちょっといい味のパスタは作れないです。めっちゃお世話になってるキューピーの、ガーリック&唐辛子、青のラベルの、パスタソースです。これもあるだけでもめちゃめちゃ美味しく何でもできます。はい、これはなんか
美味しそうだったので買いました。あとはカップラーメンは備蓄っていうよりかはもうなんか食べてどんどん回していくっていう感じですね。あと私の好きな玄米茶買いました。あと 100% のグレープジュースジュースとあと油あといろいろ買いました。あとお米は新米が買えました。あちょっとあの息子がお風呂から出てきて裸ん坊なのでちょっと上の方は映せないんですけど、あとお水も安かったので買いました。お店の状況はですね、お水はもうスカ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 でした。ゼロではないがスカスカでした。お米はまだありました。カップラーメンですね、もうすごい少なかったです。もうびっくりしました。はい、あとマヨネーズがお店で、少なかったです。はい、缶詰も、少なくて、あと粉物少なかったです。ホットケーキミックスはあったんですけど少なかったです。はい、あとパスタソースも、少なめでしたね。あと棚によってはごそっとない棚が、ちらほら見られました。何がなかったかというと今回は本だし粉流の出汁ですね、出汁の棚が空っぽでした。あと空っぽの棚が、まあ、いくつかあったんですけど、ちょっと時間にも余裕がなかったのであまり見れなかったんですけど、もういつもに比べてガラ空きの1個も商品が並んでないっていう棚が本当に多かったです。なので、9月最後の駆け込みで、皆さん買われてるんだと思います。なのでもし、この動画を見てくださった方は、今からでも、24時間で営業している食品が置いてあるお店っていうのに、向かわれたらいいのかなと思って急いで配信しております。今家族がいるのでちょっと駆け足でやってますけれど、参考になったらいいなと思います。ではありがとうございました。お母さん何やってんの？お母さん何やってた？